皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回はですね、将棋王座指しました対局の解説編をお届けいたします。戦型が今回相矢倉ということでね、がっちり組み合う相矢倉に進んだんですけれども、駒組みの形によってね、形勢に差がつくことがありまして、本局もね、お互いの駒組みの中で少しずつ、指しやすい、指しにくいというところが出てきて、差が出てきました。そういったあたりをね、大盤で詳しく解説していきますので、最後までごゆっくりお楽しみください。早速対局の方を振り返っていきたいと思います。本局私は後手番ですので、将棋王座の画面とは逆になってしまうんですけれども、申し訳ありません。ぜひね、反対から見た形でも楽しんでいただければなと思います。先手7六歩、3四歩、2六歩に4四歩と、ちょっとね振り飛車を思わせるスタートだったんですけれども、4八銀に4二銀とね上がりまして、2五歩に3三銀と。今回ね、私はこの作戦がね、一応採用してみようかなということでね、この指し方、近年はね、少し減っております。理由としましては、こう矢倉の形になるんですけれども、こう角道のね、この歩を突いた矢倉の形にしますと、先手の方から、先手だけ動かしますとね、こういうような形でですね、角道を止めずに飛車先を生かして桂馬をぶつけていくようなね、これは先手だけ指してますけれども、こういうような急戦がね、部分的なんですけど、急戦が非常に有力視されてるんですね。ということで、近年は、2五歩に対しては3三角と上がってね、4三銀と上がって、振り飛車にしたり、雁木にしたりと、雁木の方がね、今のような急戦に対応しやすいので、っていうのは増えているという事情があります。ただね、本局あえてこの形を作りましてね、急戦が来た場合にね、どのように対応するのかというのをご覧いただこうかなと思ったんですが、実際この後ね、ゆっくりとした展開に進みました。実はね、3三銀に対して7八銀、3二金、5八金右と、そして8四歩ですね。でここで7七銀と上がったんですけれども、先ほどお話した形はここで3六歩とつきまして、2五歩8五歩に3七桂と飛んで、例えば5二金に4六歩とつくと、こういうような形ですよね。これが一例です。角道を通したまま駒組みを進めて、ここをぶつけていくというのは有力な指し方をされているよというお話です。実戦はもちろん今のをやられただけでね、潰れてしまうというわけではないんですけれどもね、実戦はこの、3二金に対して、8四歩に対して7七銀と上がったんでね、これですと、角道が止まるのでね、少し受けやすいということですね。角の道が止まるよっていうのが一つの違いになります。で、7七銀に対して6二金、3六歩、5二金、7八金となりまして、3一角、5六歩、4一玉、6九玉と。そうですね、ここら辺まで来ると少しずつね、シンプルな矢倉戦法のようになってきましたね。先手の方が急戦策を使いませんでしたけれども、誤解していただきたくないのは、急戦を使わなかったからといって悪くなるわけじゃないんでね、もちろんこの指し方も先手番として当然有力ですので、急戦ありきというわけではないです。で、私は4三金右と上がりまして、7九角に5四歩と。いろんな手順がありましたけど、ここまで進むとね、昭和の時代からあるような、がっぷり四つの矢倉戦ですね。で、3七銀と上がったのが、積極的な手ですね。この手で、6六歩7四歩6七金右と上がりますとね、じっくりじっくりという感じなんですけれども、実戦は3七銀と上がりまして、7四歩に3五歩と。さあこれがね、本局のポイントですね。まずね、先手の方が矢倉の模様から今ね、積極的に作戦勝ちを目指して動いてきたというところですね。この3五歩には同歩同角ですね。さあ何気ないこの局面なんですけれども、ここでの対応をね、間違えてしまうと、この後戦いにくくなることが矢倉ではあるんですね。ただの不交換なんですけどね。例えば、一番シンプルな3四歩とね、角を追えばシンプルなんですけれども、4六角と飛車取りに引かれまして、飛車取りですから何かこう受けるんですが、その時にね、3六銀とこの形を作るのがね、非常に矢倉では大きいんですね。角をここの4六に引いた脇に銀がいますと、なぜこの形がいいかというと、ここに角がいるとね、非常に後手がね、攻めの形を作りにくいんですね、相手がね。当然ながら桂馬とかは飛べませんし、仮にこの後進んでいってもこの角が睨んでる限りなかなかこう自由な駒組みをできないと。でここに銀がいなければ何かあったらすぐ終えるわけですね。こうね、4五歩と追って角どっか行ってくださいっていうような手ができればいいんですが、
一回この3六にまで銀が来てしまうともう4五歩には常に同銀ですし、場合によってはねもう1枚桂馬まで来るとますます歩が突けなくなりますね。でこの角が安定することによって攻撃陣を作れなくなるので、この形は避けた方がいいんですね。避けた方がいいというのは作られるのを避けた方がいいということです。ですので何気ない福岡の3五歩同同角なんですけど、この局面は、悠長に構えているとね今言った4六角3六銀の一つの理想形を作られてしまうので、ここは矢倉をさせる方は3五歩同同角にはもう反応しないためですね。もうのんびりさせてるとなんか普通の手やってたのになんか苦しいなってなりがちです。4五歩と、この手覚えていただきたいですね。逆に言うとこれ知らないとこの手はさせないですよね。なんか角交換してきてなんでこの歩をつくんだろうと思われるかもしれないんですけど、とにかくここに角を引かせないっていうのがミソですね。もしこれで3六銀と上がってくれば6四角と上がると逆に自分の角がねポールポジションじゃないですけど上がることができるわけですね。実戦は4五歩に対して6六とついたんですが6四角と出まして角引けないですね。で次に3六歩と打つ手がありますから先手は何か対応しないといけないと。で実戦はね2六飛車と言ったんですが、これね普通に2六歩を3六歩が普通の手に見えるんですけど、これね1八飛車の方が良かったかもしれないですね。ほんとちょっと差なんですけど2六に浮いてこの後ねこの飛車がちょっと狙われることになるんですよね。この辺本当に矢倉の難しいところなんですよね。とにかく3六歩は打たれたくないんで飛車をどっか動かすのはいいんですけど、1八に寄っておけば、3六歩なら同銀ですし、後の展開で、辛そうに見えても、角飛車が狙われにくかったと思います。実際2六に浮いたんでこの飛車はね後々見ていただきたいんですけど狙われてきます。2六飛車でもちろん3六歩は同飛車で無効なんで私の方としては5三銀と上がります。この時にもう6五歩とついて対局の時ちらっと言ったんですけどね、7三角に7五歩とかもうバンバン動いちゃう手もあったと思います。もうこれはね同歩ならもうとにかく鬱陶しい角を追ってしまって、角が引いたらただねこれも狙われやすいんですけどね、角を引いたりしてこの歩を狙うとかね、これ乱戦ですけどね、こういう感じもあったとは思います。実戦は、5三銀に対してね、7九玉とね寄ったのはこれ普通の手なんですけどね、4四銀右とこの形が手厚いんですね。何せで6八角に3一玉と、そして1八香、これはテクニックですね。角の利きからいつでも銀が動けるようにしたという、一つの背筋ですね。で2二玉で6七金右、そして7三桂。さあ駒組みがね着々と進んで、ただですねこれがね普通の進行に見えるんですけど、この局面は逆に逆に言ったら先ほど角と銀が並ぶとね、後手の先手の作戦勝ちだよって言ったんですけど、これは今回は逆にね後手の作戦勝ちなんですね。これもう矢倉の本当難しいところなんですけど、この後手のこの角が今そこそこ安定してるんですよね。でこの角がいるせいで銀が動くとか、例えば銀が動くと角は流れちゃうと。で、この角を起点として銀も盛り上がってる、後手の番になれば次例えば3四銀とか上がったりしてね、もうこの飛車にどんどん圧迫していく手があるわけですね。で先手はこの銀が動けないんでこの飛車を援護するのが難しいと。なので、実際6五歩とついたわけですね。これはでもテクニックで同桂なら6六銀と上がれば桂馬が助けられないのでね、これは先手大成功なんですけど、この時に5三角とね引く手がねぴったりだったんですね。ぴったりってなんかパッと見のどうぴったりなんだと思われるかもしれないんですけど、この飛車がね非常にまずい位置にいるんですよね。こう角が睨んでるんでね、寄っていれば例えばこうなってもね随分楽なんですよ。これ仮に仮想図です。1八に出る、これで4六とかならいい勝負ですね。これは本当にもう何とも言えない同歩同角のような感じになれば、逆に今度角を狙ってね、これ一つの仮想図でこれはいい勝負なんですけれども、先ほどね2六飛車どうだったかなっていうのはこうなった時にね非常に飛車が近いんですよね。で対局編の時これ飛車引いて我慢しといたら分かったでしょうね。これも辛い手なんですけど我慢しておいて、でもただ後手も6四歩みたいな手があるんでね、これも後手ペースの戦いですけどこの方が良かったと思います。実勢は角を動かしてねこう4六歩っていうのは一つの形なんですけれども、この場合は飛車がここにいたのがもう大きな違いというか、これがもう全て直結しましたね形勢にね。この4六歩に対して3五銀ってね、これが厳しい手になりましたね。飛車取りで飛車逃げるしかないんですけれども3六歩と打って、これで2六銀と出れない形ですね。で4八銀と引いても4六歩と取るともう完全に盤面制圧ですね。駒の損得こそ歩1枚ですけれども、これはもう崩すところがないですしはっきり後手優勢になりますね。
でこうなってしまうとね、先手は何か悪い手を指してたわけじゃないので、組み合わせだけで苦しくなってるというのはお分かりいただけるかなと。実際は7五歩、これすごい勝負手ですけど、銀が引くんじゃ捉え込まれて勝負にならないということでね、大胆な勝負手です。で私の方は銀を取りまして、同桂に、さあここからはね、対局中の時も言ったんですけど、優勢の時の考え方ですね。今銀1枚手にしたので、激しく攻めるというよりはゆっくり指したいですね。7五角と一つずつ火種を積んでいきます。7五角と取って歩切れを解消して、6六銀に対しても4二角とね、手順に角の位置を変えながら4五桂を両替しないようにすると。で実際4五桂と飛んできたんですが、4四銀上がるとね、慌てずに逃げまして、あとは銀を1枚得してますから、ゆっくりゆっくり対応してればよくなるよっていう考え方ですね。何か奇抜なね、激しいかっこいいところをやるんではなくて、実際3三歩と打ってきたんですが、同桂とこれも取りまして、同桂成。ただこの時に同金寄りと取ると4五歩と使えて一瞬であれってことになりますね。角が効いてるんでね、これ同銀なら取られちゃうんでね、これは気をつけないといけないですね。実戦は同銀と取りまして、で4五歩に4六歩と、非常に自然にね指してるのお分かりいただけるかなと。そして3六歩とね、ただね先手の方非常に嫌味嫌味とね攻めて、同銀なら4六角と取れるってことなんですけど、次の手が本局の決め手と言っていいですかね。3七銀とね、得した銀なので投入しやすいですよね。こう打つことで飛車が逃げれば3六銀と取ってしまえば、これはもう完封勝ちでしょうね。次も歩を普通に歩をなってこの歩を払ってもいいですしね。ということで、実際3五歩と取ったんですが、2八銀成とね、飛車を取りまして、これははっきりしましたね。やっぱ飛車得ですからね、何せね。で4六角には4九飛車がありますので、8八玉と入ったんですが、4七歩成と落ち着いてと金を作りましてね、あとは先手から来る攻めに対して慌てずに対応すれば勝利がね転がり込んでくるというような感じですね。実際3四桂と、先手打ってきたんですが、同銀同歩に、3八飛車と慌てずにね攻防に打ちまして、この飛車がね一見するとこうなんか角と金が守ってるところに効いてないように見えるんですけど、王様の段に飛車を打って間の駒を狙うというのが将棋の攻めのテクニックなんでね、参考にしていただければなと思います。現状形2枚ですけど、先手は攻めてくると必ず駒が入ります。実際ね先手もこれ何かパスってわけにいかないで3三銀と剥がしに来たんですが、同角、金で取る手もあるんですけどね、金を残した方がより手堅い同歩成同金よりと対応しまして、角はいなくなったんですけど、飛車にさらに金2枚のね守りがありますから、これ以上攻めは難しいですね。実戦2四歩と来たんですが、この時に飛車を打って間の金と角を狙う6九銀という手がね非常に痛烈な一手になりました。これに対して7九金と逃げれば5八とと入ると、これはね非常に厳しいんですね。角が逃げるとと金を引いてね、もう崩壊、あっという間に矢倉崩壊という感じですね。もうこれで一発でちょっとね分かりづらいかもしれないですけど、この一発で実は受けなしに近い形なんですね。実戦は2三歩成と王手をしたんですが、同金上がると取りまして、7九歩と頑張ったんですが、7八銀成と取って、あとは寄せになっていきます。同歩に7六桂と打ちまして、同金に6八飛車成と、あっという間のね、崩壊なんですけれども、きっちりね急所をつけば矢倉もねやはり持たないですね。7九銀といけたんですが、同竜と取りまして、以下はね詰み筋ですね。同玉、まだね詰まなそうに見えるんですけど、次の手でいっぺんにね王様が狭くなります。6七桂と打ちまして、実際6八玉だったんですけど、仮に8八玉でも7九銀7七玉に5九角と打って、6七玉に6八角成までの詰みがあります。実戦は6七桂に対しまして、6八玉とこちらに逃げたんですけれども、今度はね5九角と打つ手が、ぴったりで、この局面で、先手方の投了となりました。以下なんですけれども、王様を、6七玉と逃げても5八銀ですし、これでね角が効いてますし、王様引いてもね、
5八金でも詰みですし頭金でも詰みということで、いずれにしても、並べ詰みということで投了もやむを得ません。はい、いかがだったでしょうか。戦型が相矢倉ということで、私も矢倉が大好きな戦型の一つですので、もうすごくね楽しい将棋だったんですが、矢倉戦というのはね、ちょっとした形の対抗形の時に形の悪さによってね、それが形勢に直結するということが起こるんですよね。これは非常に難しいところなんですけれども、本局もね、先手の方が何か非常に悪い手を指したというわけじゃないんですが、悪い手を指してるわけではないのに気づいたら戦いにくくなるということがね、矢倉戦でもよくあることなんですよね。これは他の戦型でもあるんですけれども、ちょっと有段者レベルのお話かもしれないんですけれども、今回ねどういったところがね、私の方が戦いやすくなったのかというのを含めましてね、繰り返し見ていただければ、皆さんの対局の参考になるのではないかなと思っております。この動画が良かったので、グッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。